んにちは。ハルションチャンネルのハルトです。ショーだ。今日はパティオ長岡に来ました。新潟に来ました。お父さんのお友達と一緒にキャンプをしたいと思います。バーベキューをしたいと思います。めっちゃいいね。はい、始めましょう。多分ね、真ん中の方から火が通ってくるから。パパ、喉乾いた。間違えた。鳥がめっちゃいる。パパ、あれ本当に抜けたんだけど。せーの、ポンってやったら。大きなお弁当。何？それね、ブーメランだよ。ブーメランだよ。フリスビーほらパパが直してくれたからそっちで遊べばいいじゃん。戻って、あんたが下手だからだよ。はい、乾杯。
なんでやねん。困るよ。ありがとう。これあるよ。自分が使わなくていい。じゃあいただきます。はーい。手作りティラミス。やばいやばいごめん。ちょっと。どうですか。美味しいですよ。美味しい、よかったね。美味しい美味しい。何してるかわかんないけど。初めて作ったんだよね。あ、何してた？後ろでなんかしてるよ。もうちょっと食べるね。おー、よかったね。超簡単に作れるし。そうなの？材料6個か7個だよ。何してんのその後ろ2人。何レスリング。特にやる。パパ。ちょっと。パパ。ちょっと。あ、すごい。強っ。あの2人にも。強い。すいません。手作りのお菓子作ったんで食べてください。ありがとうございます。息が切れてるよ。息切れてるよ。スプーンで食べた方がいいですよ。あとスプーンやばい。は言っとるが。ごめん。はい、ありがとうございます。美味しいいいね。よかったね、食べてもらって。ちょっとだけ余った。自分の時間やったね。はい。